大胆な取り返しを試みています。中央から行きたいですが、車線的には CR の方が有利ですね。そうですね、3位と中のエリア占有率はクレイジーラクーンが有利。さあその間に背後から迫ってきているデトネーター。可能だ。人数状況は逆転 3-4-2。 サイト中リオンはどうだ。ここは落とされました。残った1人ほぼ勝ち 1-1。 見えた、ショックボルト、うん、決めました。これがショックかなり邪魔になるアルティメットですからね。さあ B サイトへの早いセットが始まりそうだが、キレイ S がスパイクを設置。ヌルコマンドまではあと1ポイント。その間リオンがまたしてもヘッドハンターでヘッドショット。しかし天蔵が返した。シャオのスネークバイトでポポ勝ち。天蔵のフラグメント、ラストは天蔵のヘッドショットでメインを落とす。引けないですね。リコンボルトも入って下がれない。どうする。ここは2名がかりです。音聞けてますよ。さあここでヌルコマンド早速落とした。天蔵フリックショット。3位と中時間を稼いでいる。飛び出して3人削った。アステロのカバーが入りました。ここは起こしきれるかどうだ。音がでかすぎた。キルグレイブのカバーが入って、これで人数状況は3対1になった。背後からシャオが来ていました。残った1人アステル、音で位置もバレています。 DD 抑えているのはシャオ。正面ぶつかっていった。抑えたシャオ。第4ラウンド取り切っ。開幕クレイジーラクーンは B サイトを狙おうとしていました。出鼻をくじかれたか。しかしここはポポ勝ち。エルボー前に出てきたキルグレイブを抑えました。あ、クレイジーラクーンこのトンネルを経由して中に入っていく。フィフティーはブリーチから抑えられるか。あえて前に出た。シャオ、ここは位置がバレてしまった。ここは耐えることができない。メインネスト続いて B サイト中取り切ったのはクレイジーラクーンです。スパイクを設置。形勢逆転。人数状況は 4v2。 裏に来ていた天蔵を抑えた。スカイフル1人返しましたが 1v3 です。遅延していきますね。メイも隠れているサイド B バック。このアステルが打ち合ったらメイも飛び出そうという位置です。しかしアステル1人でホールにいる選手は帰ってくるでしょう。そうなった場合、いやしかし抑えたポイント。テンゾのポジション、このメタルドアが開くとかなり厳しい。メインのファーストブラッドダブルキルですね。アステルも続いています。フィフティ1人返しました。しかしリオンのツールドフォース、スパイクを設置。残ったのはフィフティ、抑えているリオン。ツール、この B サイト先手を取っているのは明らかにクレイジーラクーンだ。3位と中のシャオが絶対に下がれないポジション。流れるようにキルグレイブも抑えました。ドローン展開。さあデトネーター1人返したものの人数振りを背負っています。スパイクを捨てる。ジャンプしているポポ勝ちに対してスカイフルオペレーターで一発打ち込みますが、かなり厳しい人数配置。さあデトネーターどうする。ネスが天蔵カット。デトネーターとしてもこの B 側がずっと課題にはなりそうですが、はい、特にサイトラインのゼロポイントを受けてしまって、どうしてもキルグレイブが引かざるを得ないような状況になってしまっているので、うん、サイト中このラウンドですが、このゼロポイントによってシャオが孤立してしまったというシーン、オールドローンで見つかってしまいました。下がるところを抑えていたスカイフル。さあデトネーター自分たちのやりたかったこのワンピック取る動きというところが成立しています。強気で前に出た。しかしここはアステル落としきれない。さあこの勝負の間にサイト中シャオが耐えている。シャオが耐えている。素晴らしいハンターズフィーリーカバーでしたね。ヌルコマンドのロダウンも含め現在3キルで抑えているのはシャオ。残った1人アステル。ネストを抑えた天蔵。棒にあるトレードマークがあえて壊さず前に出てくるのを誘っている。どうだ、下がりきれるか。抑えたのはネス。ファーストブラッドはクレイジーラク。直線だ。チャージ不足だ。オールウーラー抑えるのはフィフティ。サイト中にいるのはシャオ。サイト中どこまで耐えれるか。先ほど見せた粘りは見せられるか。ここはネスが崩しました。
倒したぞ。センターからキルグレイブ。スパイクを設置。天座も1キル取ればヌルコマンドが上がりますが、索敵がいないので斎藤浦が厄介ですね。 3v2 ネスのポジションですよね。フラッシュドライブ入った。キルグレーブ、このキル大きい。残った1人、センターから位置は分かっている。ポポガチの立ち回りがどうなるか。メインからリコンボルト、すぐさかも破壊しました。ジャンプピーク膝に当てている。ここのヘッドショット、天蔵力強いフィジカルデトネーター。クラウドバースを焚いて、さあここにはフラッシュドライブを入れてからのデトネーター、メタルからのエントリー。ただサイト中ポポガチが耐えている。リオンのカバーも入った。固めているのはクレイジーラク。どうだ、丁寧に一発打った。キルグレーブ、フィフィティはどうだ。階段上押さえた。お右クリックフリックショット。削られた武器当然響いてくるでしょう。クレイジーラ君としてはこのラウンド危なげなく取りたい。しかし早い展開で勝負を仕掛けてきたのはデトネーターです。ただサイト中アステルが耐えている。丁寧に2キル目も獲得。デトネータースパイクを持っているのはフィフィティ、入れればというところですが、エントリーを許してもらえませんでした。ウッドドアのキルグレーもバレてしまったが、シャオがここでワンキル獲得。ただ横に射線を広げてきていたメイがラストダブルキルで仕留めました。ジャッジを持っています A サイト側です。センターキルグレーバーランデブを置いているが、ここは2人を抑えているが、ファーストブラッドを取ったのはデトネーターキルグレーブ。なおかつもう1名もトレードマークで情報取れましたかね。ただ負けじとまだセンター2名で詰めるが、すごいところから見ていました。キルグレーブさらにエルボーを抑えて2キル目。人数状況有利を作っているのはデトネーターです。しかしポイズンクラウドゴーそうなるとメイどうだ、位置はバレていない。サイドを捉えた。ただテイルウィンドは使えません。ジジイカルのみでどこまで耐えきれるか。ここはスカイフルがメインをカット。戻ってこい天蔵と起こしました。リバイブ成功。ただネスアステルと続いている。ここだ。ツオン2、体力状況的にはデトレーターが不利か。設置もできていません。ラストの一人取り。アステル強気前に出る。横を捉えた。一方的にダメージを与えているのはキルグレイブです。壁抜きのダメージ頭入りましたね。ここ抜いたポポガチしづらいですね。今まで見せていないポジションですよね。ウッドドア進行はポポガチが抑えました。ショックボルトが飛び込んでくる。ここでアステルも勝負に入ってきた。シャオがリオンカット、ゼロポイントも飛んできた。シャオピークを抑えたが、このアステルのポジションが崩せない。ラストバーステルクレイ。ウッドドアを抑えるのはポポガチ。ファーストブラッドはリオン。チェンバー勝負を制しました。かなり多いですよ。さあハンターチーリ撃った、翼を曲がれた。しかしスカイフル自らのエイムでこじ開けた。サイドからフィフティ人数有利を取りました。ネスの核キルも取り、いい形を作られたデトネーター。今日こそ私の世界へ。バイパスビット展開、確実に確実に繋げたい。このラウンド削られたくないですね。クレジットあまり余裕ないですから。なぜ抜いた。このワンキルで戦況が変わるのか。3 on 2だ。横から出てきた。しかしシャオあえて体を出していました。肩が見えた。しかしここはシャオ決め打ちでヘッドショット。少しヒヤリとする場面もありましたね。まだ設置ポジション見れていなかったですからね。はい、メタル側の進行でしたからね、はい、ただどうでしょう、このメインのオペレーターがまだあります。面白い動き。おお前に抜ける。いや下がりました。ただウッドドアはすでにスネークバイトで抑えられているメインのオペレーター。さあどうだ、姿を見られてしまった。ブリードストーム飛び出すとヘッドショット。
パーフェクト。ラストの一人はポップ。しかしここは必要ですよ。シャオのカバーがどこまで入るか。さあここでキルを取りました。シャオは落とされてメイン、キルグレーブと続く。ここでメインがダブルキルを取った。ラストはメインが飛び込んでショーティーと2投目入れて今度は飛び込んだ。穴があるから情報取れるよねということでしょうか。ショーティーメインランデブーで下がってフリーキル。しかし前に入ってくるが、ここでショーティーネスのダブルキル。武器を持ち替えたもののスカイフル3人目、飛び込んだ。スライディング4人目、ラストはヒフティが打ち上げた。さあここは早いぞ、飛び込んできたスカイフル。なんというスピード。しかしアステロのカバー、そしてフラグメントによってベント抑え込まれてしまう。いやフリックショット、リオン絶好調。リオンのここの取り返し、後方ポカチのカバー、アフターショックを入れた。いい位置取れてますよ。さあこのオフアングル、ボンブ1位フラッシュポイントも入って、その間に天蔵はリポジショニング抜いた。ボンブ1、ここでもオフアングル。天、スロー展開せざるを得ないですが、ゼロポイント、ヘッドショット、スパイクが落ちた。フラッシュドライブ2人削って3人目、スパイクをしますよ。でもジャッジ前に出るしかない。アステル残った1人、どうだ。ラストはリオンのヘッドショット、リレーボルト、ゲージが切れた。リオンアステルのキルとつながってデトネートツールドホースでキルグレイブ抑えた。リオンが抑えて人数、様子はカウントできているでしょう。このフラグメか、先に前に出た。どうだ、ワンピース、シャオ残り HP は2。ここは難しいしました。エントリーが少し止まった。スカイフルは少し孤立してしまう形になりました。前で止めるのはクレイジーラク、壁越しにフィフティが抜いてそのままダブルキル。ただまだサイト中に人いるぞ、下にもいる。 3V2 ドライで入ってきた。ラストショーティトレードマークを隠したら、ただそこにはメインのショーティー、確実にワンキル取ってディフェンダーサイドに下がっていきます。エリアは取れました。ただ人数が削れていない 4V4、 ネスがキルグレイブをカット。レイは今にも出ていきそうなところ、しかしシャオが抑えた。時間稼ぎますね。インスウォークのネス、振り向き様天蔵が抑えて、シャオも続いている 1V2。 ラストはシャオのヘッドショット、少し強気なポジション、タイトな射線を通してファーストブラッドはアステル、ブルコマンド起動、フラッシュポイント、リレーボルトを入れて強気に回れてる。ネス、メイと続いて削れているのはデトネーター。あわや一方的にエントリーができたと思いきや、リレーボルトも入ってきて残ったら1人、人数をかけていますから。ファーストブラッドはメイ、イヘブンジャッジがいるんですよ。いやオペレーター、そして次はネスのジャッジか。銃口見えた、さすがにそれは許さない。ベルコマンの起動、ヒューヒティセンターでの起動です。ただポポガチ前に出る、正面での勝負。リオン11トレード、肩が見えた。誘っているポポガチ、メイは置いている。残り1名、ポポガチが落とした。フラッシュポイントを返しました。もう1投目、前に出た。いつもグラビティやる、いいバックからボルトラインも構えている。ここの打ち合いが重要になりそうだ。ファーストブラッドはシャオ、ここからリレーボルトが入ってきました。飛び込んできて確実に落としたのはクレイジーラ君。ポポガチがしっかりと落として、アステラも続いています。人数有利はクレイジーラ君です。いいカバーの位置が取れそうですね。リオンこの位置、縦フリック2キル。ストロー排除、丁寧にヘッドショットで1人返しました。ただまだ 1V3、 正面に3人。ポポガチが打ち合ったらローリングサンダーをタワーに切りました。トラップに気づかれた。アフターショックを階段に入れてシャオを孤立させた。フラグメントが入ってきた、もう下がれない。アステル、ポポガチと続いた。サイト中天蔵が耐えている。しかしリオン、ポポガチと続いた。
どうだ、ラストキルグレイブ、スタンのカバーも入ってきていました。あー、ローリングサンダーうまくかわしたようにも見えましたけれども、やはり B ヘブンを取れてからサイトナイアの先頭を挟み込もうという狙いか。オープン設置です。いやー、そしてここから下がってどこに行くか。クレイジー役フィフティ前に出た、スカイフルとの連携で2キル取りました。人数よりを取った。ただメイがここでベッドから抜けてきた、トリプルキル、リオンが続いた。ラストシ